赤坂コーチングの西村です。本日は上品と下品っていうお話をします。私ですね、こうやって動画をアップしてます。コーチの中では赤坂にありますチームフローさんが多分ダントツでコーチングの動画を上げてらっしゃる会社でいらっしゃるんじゃないかと。平本明夫さんのとこですよね。私今のとこ多分2番手です。こうやって動画喋り始めたのはですね、無料で個人事業主ができることってそれぐらいしかなかったからだっていうのもあるんですけど、2つ目の理由は、私がこうやって皆様を意識しておしゃべりさせていただくことでコーチングの説明のスキルが上がるんですよ。喋り慣れないことにはこう分かりやすいコーチングの説明ってできないんで、クライアントさんにもそれやっぱりしていかないといけないじゃないですか。そのために動画はちまちま撮ってます。だから視聴回数っていうより私のコーチング動画は分かりやすさ重視でなんぼで、なおかつ短い時間で、その短い尺の中でコーチングの解説をするっていうのをモットーにしております。それを見ていたコーチから、あんたの動画は下品だみたいな感じで、なんかいろいろとお叱りがマスターコーチあたりに来てたっぽいですよ。なんですけど、私思うんですけど、上品ってなかなか表現するの難しいと思いますよ。 YouTube ってそもそも下品なんじゃないかと私は思う。っていうのはエンターテインメントあってありきみたいな感じなんですよ。なんかテレビでお笑いとかさ、芸人さんとかの方がよっぽどなんか数多いじゃないですか。ってことで、多分 YouTube そのものがあんまり上品とこう相性良くないんじゃないかなっていうふうに私は推測してます。だから YouTube 出た時点でそれ一部諦めんなんのでないかという気もするんです。もう一個はやっぱりこういう着るものとかをこう上品さちょっと出さんといかんのでしょうね。でもそっち優先して動画のその1日1本私はモットーとしてるんで、それ落ちおそれがなくなってもちょっと微妙だと思うし、私の中で初年度の優先順位、上品さっていうのはこう必須リストには入ってなかったですね。で、まあトマベ知識コーチングっていうのが、まあ、高級コーチングだって思ってる方々から、まあ高級コーチングなんですけど、なんかその高級さに見合った上品さを出さないあいつはバカだみたいな話になったみたいですよ。そういう、すいません、ご意見もあったそうなんですけど、私は思った、そう言うんだったらあんたが自分で動画撮れって感じでしょ。上品さって下品さの上にこういろんなことをカバーしないと上品にはならんですよ。まあ自然とそういった上品さ出せるといいですけどね。どうなんでしょうねって話です。上品さって丁寧さの上に成り立つんだと思いますけどね。皆さん YouTube と上品って両立するんでしょうか。私の今年の課題でございます。